こんにちは。サイベリアンの海鮮ニャンズの飼い主メケです。今日は3匹のブラッシングの様子を紹介したいと思います。まずサイベリアンについてなんですが、サイベリアンはロシア原産の長毛種で、寒い地域に適応したモフモフの分厚い毛が特徴の猫です。トリプルコートと言われる毛は、一番外側のガードヘアが水や汚れを弾いて少し硬めの毛になってます。オンヘアという中間の毛はボリュームがあって体温を保つ役割があるそうです。アンダーコートという下の毛はふわふわで保温力があって冬はめっちゃ増えます。毛が密すぎて引っかかりやすくて、とにかく毛玉がすごくできやすいです。寒毛期の抜け毛は本当にもうすごいです。宙を舞っている毛が見えるほどで、細い毛がメケの目に入って痛くてアイボンしているなんていう時もあります。毎日掃除機をかけても掃除機の中が1日で毛でいっぱいになります。先日シシャモを洗った時はドライ後のブラッシングでとんでもない量の毛が抜けました。シシャモは剛毛というかふっさふさで硬い毛で、とにかくすっごい抜けます。サイベリアンの特徴そのままという感じです。けどブラッシング全力拒否のアサリはなぜかふわふわでサラサラした毛であまり抜けないんです。間違いなくサイベリアンなんですが、性格と同じで猫の毛にも個体差があるのかななんて不思議に思っています。アサリがブラッシング大嫌いなのもありますが、あまりブラッシングしても抜け毛の少ない子なので毛玉にだけ気をつけて、アサリだけはあまりブラッシングをしていません。シシャモとウニはブラッシングをしても平気な子なので、1日から2日に一度は溶かすようにしています。それでは3匹のブラッシングの様子を引き続きご視聴くださいませ。
ご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録と高評価をお願いいたします。ありがとうございました。